セブンメンサーガです。みんなわかる通り今日はスケートパークに来ております。スケパー僕たちライブとかでスケボーやらせていただくこと多いじゃないですか。本当はね、去年の今頃とかに行けたらいいなと思ってたんですけど、まあいろいろあったので、今回やっと念願のスケートパークにみんなで来ることができました。俺とか輪廻太鼓コンビはさ、来たことあるじゃん。まあプライベートで。まあほら、いやマナとかさ、いやで、マナとカツキがスケートパークっていうもの自体が始めた。パークは初めて。テレビで見たとこだなって感じです。和田さんとかやっぱ初心者の方もね、いるんで、コンビとか、そういう人にも分かるように今回は練習動画を踏まえつつも、まあ、みんなでちょっと技とか練習して、まあ、最終的には、まあ、僕たちの音楽曲であるサイレンに合わせてちょっとミュージックビデオじゃないけどちょっと短い尺で作ってみようじゃないかという感じですね。いやでもレイヤーの技見たいね。見たい。確かにね。見たいよ。なかなかないよね。まあでもまあ口で言うよりやった方が早いと思うんで、まずは練習してみましょう。はい、ます。やっぱり見てる方はスケボー全く分かんない方もたくさんいると思うんで、まずは乗り方というか漕ぎ方から初心に帰るってことね。そう、いやそれ大事ですよね。まず平地で乗れなきゃ乗れないから。よし。なんか右利き左利きみたいに左足前か右足前と乗りやすくいくかがあって、まあ、右の人グーフィーって言って左の人レギュラーなんですけど、まあ、僕レギュラーなんで左足前で右足で乗ります。最初レイヤーに言われたのはターンした時になんか回りやすい方がどっちかを軸にして回りやすい方を前にした方がいいっていうのはレイヤーに最初に言われた。で、やりやすい方で一回漕いで乗る。これをまずやってみると自分がどっちがやりやすいか分かると思います。よろしくお願いします。疲れたわ。あ、いいね。うえー、うまっ。乗せて、でこんな感じで最初乗って遊んでればすぐ分かると思うんで、最初は触れ合ってれば勝手にうまくなります。そう、歌と友達。そう、彼みたいに遊んでる人はなかなかうまくならないんで、この左右にこう着地すると勝手にスケボーがないです。これを使うと足をね、地面につかずにも乗れるよって。自分の前に滑れるの。でもこれ和田さんできない。やってない方やってもらった方がいいんじゃない。スケボーって何年？2年は2年は経ったよ。2年経ったらね。2年経ったチクタクを見てください。お、できるじゃん。お、いいね。なめんな。煽るな。でもね、難しいからね、最初。そうだね、簡単そうに見えてもマジ難かった最初。チクタクはなんかノリでできるんで頑張ってみてください。まあ決してノリではできないですけどね。まあこれはね、皆さんの家の周りでもできるような平地でできることなんですけど、今日はせっかくねパークに来たんで、ランプだったりバンクの方もやってってみようよ。いやー、怖いね。怖いよ、久しぶりに。いや、これは怖い、本当に最初は。でも勇気が大事です。このアイテムがミニランプというものなんですけども、サイドにこの R 型のバンクがついていて、プライベートで行った時、マジこの高さ普通に怖かった。怖かったよ。映像で見るより怖い。そう。最初はね、これ下から始めてって漕ぐ練習だったりはするんですけど、動きなんとなく見てもう一回します。まず下から漕ぎます。ちょっと怖いんだけど、常にT の字になるじゃん。垂直ね。そう、膝の動きをブランコみたいに使うと、ブランコ勢いがつくんだよね。これ手つけると、なんかこういってこうつけてると勝手に加速していくんで、これをまず練習慣れてきたら上に行っちゃう。じゃあ、タッチやってください。俺がいかにこれが難しいかっていうか、再現するわ、身をもって。お尻向けちゃう。じゃあ逆向きで。そう。
その上に上がった時の技術を習得するためっていうか。そう、ここで練習しやすい技があるのでちょっとお願いします。あ、お願いします。まずこれでバンピング練習する。バンピングをして上がってきたらまずバックサイド。これができると干渉しない。これができたら右から奥にスライドができそうだから嫌だわ。始まったよ。始まったよ。そうそうそう。身体能力が高い人が本当できちゃうかもしれないですけど。本当決して真似しないでください。見てよ、これ。平均超えるとこうなるよっていう。ちなみにもし太鼓が成功したらスケボーをこういうとこにやるとすげえなことだから太鼓がもしできたらいいだろうね。叩けばいい。こうやって叩く。安全第一。ここから勢いつけてしっかりと。こっち側だからもうちょっと立ちる。じゃあラストは青木君でストリートという部分なんですけども、レールがあって、ここは、ちょっと一番俺的には上級者かなと思って、軽くね、滑ってみたい。お願いします。そういうことです。今日はこういうのを一通り使ってちょっと最大の映像を作ってみたいと思います。練習したんで、おのおのサイレント作る映像の中でやりたい技とか、なんとなく思いつかないところで考えるから、みんながやりたい技あるなら入れたいなって感じです、映像でも自分今日ターンできるようになったんですよ。でそれ入れよう。それをじゃあ入れます。僕と僕の得意です。技という技がちょっと俺2人に関しては俺が考えてるんで、お願いします。行きましょう。ゴー。